イタルさん、おめでとうございます。一緒に買ったロボ1号、思い出と一緒に大切にしてます。ウェブマネーカード、イタルにやる。だから監督が出てくるあのゲーム、またやらせて。普段は言えないっすけど、イタルさんの大人なところ尊敬してます。おめでとうございます。今日はハイカキン戦士イタルの誕生日だよ。めでたいね。課金のしすぎには注意だよ。茅ヶ崎、誕生日おめでとう。昼飯ちょっといい店連れてってやる。いい先輩だろ。お祝いありがとう。こんな俺だからさ、これからも監督さんが必要なんだ。よろしくね。イタロさん、おめでとう。ずっと探してたレアなレトロゲ、ちゃんと見つけてきたぞ。インチキエリートは誕生日も干物か。仕方ないから、俺の買い物に付き合わせてあげよう。イタルさんのお誕生日、僕もいつかイタルさんのような王子様みたいな大人になりたいな。イタル、誕生日だから三角のゲームしよう。動くのが面倒なら俺が担いであげる。マスターイタルよ、何時に魔剣ディストロイジャーの祝福と加護のあらんこと。イタルさん、誕生日おめでとう。あんたのせいで俺も立派なゲーム配信だわ。ま、悪くねえけど。イタルさん、誕生日おめっす。 VR ゲームの新作、セッツがいねえならやりてっす。イタルさん、おめでとう。コーラたくさん買い込んできたっす。飲み比べないとするっすよ。イタルさん、おめでとうございます。カロリー控えめでも満足感の高い夜食作りますからね。茅ヶ崎の誕生日か。会社員と役者の両立はハードだろうし、たまにはねぎらってやらねえとな。イタルさん、おめでとう。あんた元の肌質はいいんだから、ケアにはマジで気を使え。頼むから。イタル君、今日は俺とストリートアクトしない？もちろん12秒の役で。誕生日おめでとう。茅ヶ崎の誕生日、あのゲーム部屋から引っ張り出して公園かジムにでも連れてくか。イタルに課金カード買ってあげようと思ったけど高かったから、代わりにマシュマロあげた。イタル君に欲しいものを聞いたら、究極の遮音性を持つ高級耳栓と。本当に変わり者だな。イタル、誕生日おめでとう。ずるい大人同士仲良くしよう。これからもよろしく。おめでとう茅ヶ崎。この機会に心機一転、部屋の掃除をしてみるのはどうだろうか。